国のスーパースターイ・ジョンフ、ポスティング申請でメジャー移籍へわらわら。韓国プロ野球 KBO キウムのイ・ジョンフ外野手25が、ポスティングシステムでメジャー移籍を目指し12月上旬に申請を行う見通しだと、韓国メディアが24日、伝えた。イ・ジョンフは元中日のイ・ジョンボム氏を父に持ち、愛知県名古屋市生まれ。昨季に2年連続首位打者に輝き、初の打点王にも輝いて MVP に選出された。来たな、ついに。こいつガチで一人だけ WBC の時もレベル違ったから楽しみだわ。普通に楽しみだわ。韓国の野手って25くらいでメジャー挑戦させてもらえるし、日本人選手は羨ましいだろうな。中日に欲しかったな。イ・ジョンフってイケメンだし人気出そうだよな。アジア人メジャーリーガーでイケメンってダルビッシュしかいなかったし、人気面でも楽しみやわ。ほんまな、やっぱイケメンは花があるわ。同じアジア人として応援しとる。マジで楽しみやな。これ中日ドラゴンズ移籍あるかもとは何だったのか。すでに向こうジャスターなのに日本の100円回転寿司でウキウキなの。好感持てる。韓国のイチローやっけ。このイケメンな顔286センチのスタイルの持ち主、活躍したら絶対とんでもない人気出るやろ。やべえな。WBC の時にもツイッターでは一部の鋭い女たちが話題にしてたような。韓国代表にすげえイケメンおるって。めっちゃイケメンのやつやろ。パワーないやつは無理なんちゃうか。こいつの食事量とんでもない。さ、飛距離はないけど打球速度は速い、スイングスピードも速い、四球は少ないけど三振も少ない。まんまイチローだからな。おお、イ・ジョンフもメジャー行くか。よくわからんけど中日参戦しろ。こっちだと詳細載ってるな。同サイトによると、イ・ジョンフにはジャイアンツ、ヤンキース、パドレスなど最大で20球団が獲得に興味を持っており、5年総額5000万ドル74億5000万円の契約を予想している。パドレス行ってキム・ハソンとダルビッシュとやってほしいわ。相変わらずたっけいな。めちゃくちゃ争奪戦で草。打撃は吉田以下なのか確定として、守備走塁でどれだけ差をつけられるかやな。むしろイ・ジョンフの方が WAR 稼げるタイプやし、吉田の WAR なんて軽々と超えていくでしょ。言うてイ・ジョンフも守備そんな上手くないぞ。結構これは楽しみ。